はい、皆さんこんばんは、MWEB コムワンです。今日はですね、この動画はですね、まあね、最初にあのね、MWEB コムワンの動画とかね、そういうこう編集してね、やるまあやろうと思ってたんですけど、ちょっとね、皆さんの意見をね取り入れて、ちょっとやろうかなーっていう感じでね、思っておりますので、まあね、コメントなりしてくれるとありがたいです。はい、でね、まあそうですね、なのでまあコメントをねしていただけるといいかなっていう、まあ、ね、思います。はい、でね、僕的にはですね、まあまだね、どういうふうにまあしようかちょっとまだわからないんですけども、まあね、本当のこと言うと、まあ僕もね、いろいろ意見をねちょっともらって、しようかなっていうね、あります。はい、ちょっとね、タバコ吸いながらちょっと、まあ結局動画の効果っていうか、最初にねテロップっていうか効果を入れた方がいいのか入れない方がいいのかっていうね、動画の編集って必要なのかなっていうのはね、まあ皆さんにまあ聞きたいところでもあります。まあね、なんですかね、本当のと言いますと、生でね、生放送でやってもいいんですけど、プツプツ切れちゃうんですよね。3階まで Wi-Fi ね、結構電波悪くて、でどうしようかなっていう、まあモバイルルーターでやればいいんですけど、まあね、いろいろと結構考えてはいるんですけどね、まあとりあえず皆さんのその編集が必要なのか必要じゃないのかっていうね、聞きたくて、まあ動画をね、今日ね、もう3本くらいもうアップしたんですよ。で、あっという間にね、まあまあこれはね、まあ関係ないのかなっていうのはね思うんですけど、もうね、これ合わせると66本ですよ。最初の動画なんて、あ、そうなんですね、おーだったんですよ。今ね、もうね、よく喋るようになっちゃって、元気にね、語りかけるようにね、やるようになっちゃって、まあね、いろんな意味で、まあ、皆さんの意見を、まあお待ちしておりますっていう感じですね。まあね、僕的にはですね、必要なのかなっていうのはね、そのあれでね、結構再生数違ってくるのかなっていうのはね、あります。はい、でね、まあそうですね、なのでまあ本当のこと言うと、まあいろんなことでね、僕は悩まないといけないんですけども、まあね、まあ意見をね、お待ちしております。はい、まあ今日はね、これで多分終わりだと思うんですけども、まあ毎日ね、更新しますので、まあね、
見ていただけるとありがたいですね。このねコードがちょっとあれなんですけど、なのでまあね、動画編集必要なのかそうじゃないのか、まあ意見お待ちしておりますので、まあね、コメント欄の方にコメントください。ではね、チャンネル登録とコメント待ってます。ではね、最後まで見ていただいてありがとうございました。ではね、失礼します。